一流を引きつけるんですね。デイブ、ああ本当に懐かしい。そろそろ特別講習の時間です。あら、もうそんな時間？準備は整っています。ではニューセーランドも鍛えに行くとするか。雄英校は夏休みでも訓練を望む生徒に向け特別講習を行っている。今日はその初日。この講習は少人数で何回かに分けてやるぞ。今回はこの6人だ。言っておくが通常の授業よりハードになる。覚悟しておけ。何をやるのかしら。また失敗したら除籍とか言い出すんじゃ。特別講習の内容だが対ヴィランを想定した捕獲訓練を行う。当たり前のことだがヴィラン犯罪には様々なケースがある。